今奥多摩湖を出発したところで、時間は19時半ぐらいですね。でこのまま帰ってもいいんですけども、ちょっと夜の道志道を走ってみようかなと思って、奥多摩湖から、道志道の駅の道志あたりに出て、そこから道志道で、帰るっていうルートにしてみました。左に行くと奥多摩周遊道路かな。高山、山梨県に入りました。燃費走行しとかないと、少しだけ心配かな。26度。この道の悪さは想定外だった。近づきすぎ。あそこも信号かな。道の駅とか山だけどスルーしちゃおう。大月32キロか、意外とあるな。なんかちょっといきなり困難な道を選んでしまったっぽいぞ。27度。てかつぼむめちゃくちゃ登るんですけど、この道本当か、マジか。マジか、とてつもない道に来てしまった。これはやばいぞ。ハイビームもちょっと心持ち角度高くしてえな。これかやばい道来ちゃった。何これ、後で調べよう。なんだこの道。マジか、なんだこれ。本当通っていい道なのここは。もちろん街灯はないし、人対向車もいないもんな。すごい道だった。しかしあの杉全部植林かな。花粉症の人にはちょっとたまらん感じになってると思う。しかし全然車とすれ違わないな。もう日曜の夜はこんなもんなのかな。あ、快適だな。50キロ制限だと。めっちゃ涼しい、このトンネル。なんだこれ、涼しいというか寒い。寒っていうか先が見えない。え、
絶対にお腹が冷える寒さ。なんだろう、このトンネルちょっと後で調べたいな。抜けた。素晴らしいトンネル。なんだこのトンネルは。ちょっと曇った、シールドがめっちゃ曇ったダメだこりゃ。マジで これやってねえんだ。これマジで。まあ今から道志に向かいます。9時半。まあいろいろあって、まあいろいろはないんですけど、奥多摩湖行って道志回って帰ろうかなと思ってぐるぐるしてるうちにこんな時間になってしまいました。あの通ったことない道通ろうかなと思って、まあ、奥多摩から大月に抜けるちょっと様子のおかしい道を通って、まあ、そうこうしてるうちにちょっとガソリンが心ともない感じにもなってきたんで、今ガソリン満タン入れました。あと12キロで道志道っぽいですね。で前の車、まああれを目標に行きますかね。あんまり車間詰めると煽ってるみたくなっちゃうんで、ちょっと離れて、これぐらいだともうちょい近づきたいかな。まあ、ここの道もまあ悪くない道、あってか譲ったのか、どうしようかな、どうしよう、近づいちゃった。譲ってくれるんだったら譲ってもらって前に追いつきたいところではあるけれども、ちょっと頑張ってもらうか。前の車も嫌だろうけどな後ろにバイク1台疲れちゃうね。なるべく距離詰めないようにしてますんで勘弁してください。まあ、ここの道もなんかんだ言って悪くないのかな。まあ、道はそれなりだけど、びっくり。そういえば今日やれなかったな。行く途中全然手前の方で一回手振られたけど、えって八王子ですけどみたいな。まあちょい先がちょっと緑深い感じにはなってたんで、なるほどって感じでした。どうしよう、なんか飯屋でなんか食ってっかな、それともセブンイレブンでお弁当でも買うか。あれか、道の駅はやっぱり通り過ぎたところに出たんだな。当初の予定通りの道だったのか。しかしな、そこちょっと後でタイムライン見てみようかなと思うんだけど、タイムライン見てみようと思うんだけれど。